はい、どうも皆さんこんにちは、ゲーム仮面です。さあ今回は、ロブロックスの、トイレットタワーディフェンスっていうね、トイレと戦うゲームやっていきたいと思うんですけれども、みんなが大好きトイレのゲームだよ。いや、なんでトイレで喋ってんの。まあこのゲームね、こうやってね、いろんなね、自分のキャラクターを使って攻めてくるトイレを倒せっていうゲームなんですけど、あのね、ちょっとね、 CF 君っていうね、ゲーム仮面の友達からね、サンタテレビっていうね、あのいいキャラクター手に入れたんでね、これでね、ナイトメアコースっていう一番難しいコースやっていきたいと思います。さすがにもう勝てるよ、強いからね俺はね。あの3日間やり込んだから、3日間やり込んでナイトメアコースクリアした人いるということで頑張っていきましょう。まあ課金もしてガチャやっていったわけなんですけど、はい、これがね、グリーンレーザーカメラマンって言ってね、かなりね、序盤からもめちゃめちゃね、活躍できるやつなんですよ。少ないお金で召喚できてめちゃめちゃ強いっていうキャラクターなんですよね、これね。はい、続いてはこのサンタ TV マン、これがね、サンタと言われてるやつで、 CF 君っていうね、優しい友達がねくれたのよ。このサンタはなんとお金を稼いでくれる、ウェーブごとにお金を稼いでくれるっていうキャラクターで、置けば置くほどお金が貯まる。お金が貯まればいろんなキャラクターを置くこともできるし、さらに一キャラをね、アップグレードさせることで強化することができるということでね。はい、続いておくのがこのメイスカメラマンっていうね、こいつはね、めちゃめちゃ痛そうな武器持っててめちゃめちゃ強いんですよ。そしてサンタさんは多分3体まで置けるはずで、この3体を、めちゃめちゃ強化していって、アップグレードすればさらにお金が貯まると。あ、結構もう攻められてる。ナイトメアモードだから結構もう攻められてるね。これね、最後のね、ゴールまで攻め込まれてしまうと負けてしまうのでね、なんとかここで食い止めたいというところですね。序盤で食い止める方がいいんですけど、サンタによって、はい、お金いっぱい入ってきましたね。はい、新しいキャラ置きました。これね、ジェットパックスピーカーマンっていうね、レジェンドっていうね、結構ね、レアなね、テレビマンなんですけど、広範囲、めちゃめちゃ広範囲で攻撃速度もめちゃめちゃ速いというね、結構ね、優秀なんですよ。はい、うまくサンタさんもね、パワーアップさせて、稼げるお金も増やしつつ、自分も強化していきます。はい、ウェーブ22まで来ました。めちゃめちゃ敵が強くなってきてるんですよ。ジェットパック TV マンがね、めちゃめちゃ攻撃してるにもかかわらず、こいつほらアームがついてんのよ。めっちゃ合体してるんだけど、あ、一瞬で倒した。すげえ。このメイスカメラマンがめちゃめちゃね、攻撃力が強くて火力やばいんですよ。さあ30まで来ました。すごいよ、なんかもうボスキャラみたいなめちゃめちゃ強いやつ来たよ。ウェルダートイレ、すげえかっけえんだけど。うわ、倒した。はい、そしてウェーブ37。うわー、この辺に来るとボスクラスいっぱいいるんだけど。このクルートイレめちゃめちゃ強いんだけど、クラウトイレ、こいつすごい強い。ジェットパックすげえ頑張ってる。だってメイスほら見て、1体でなんと5万のダメージ与えられるんですよ。だからこれもう5、10、15にもう25万ぐらいね、一発ずつ攻撃すれば25万以上ね、ダメージ与えられるんで、これめちゃめちゃ強いですね。そしてここに来て置いたのが、俺の秘密兵器、こいつです。シークレットエージェント。なんとマックスにしたら20万のダメージというね、とんでもない攻撃力。でもね、クールタイムがめちゃめちゃ長いのでね、強い敵、いろいろ突破した敵を倒すためにね、一番後ろの方に置いてます。やばいね。うわわわわわわわ、完全にこのテレビマンを殺しに来る敵もいるというね、とんでもないね。うわ、こいつえげつないって。こいつめちゃめちゃ強いんだけど、これラスボスじゃないのこれ。うわ、強かったなあいつ。サンタ TV マンのおかげでね、お金がね、余裕あるんですよ。もうみんなの力をマックスにしても余裕があるぐらいお金貯まるんでね。はい、このサンタ TV マンもね、マックスにしました。これね、2体でよかったかもしんないな。うわ、やばいよ、そろそろ。オクトロケットランチャートイレ。めちゃめちゃ強いトイレがたくさん攻めてきてる。いやー、もうこんなね、強いトイレが攻めてきたらめちゃめちゃ臭いよ。
なんとか倒してるけどね。やっぱメイス TV マンがめちゃめちゃ強いんですよ。あとこのマップが戦いやすいっていうね。このウェーブ48になって、これ一番ピンチかもしんない。これちょっと待って、こいつらめちゃめちゃ強い。えげつないな。しかも合体すんだけど、トイレが強い、トイレが合体しまくっててやばい。え、やばい、進行されてる。これちょっとメイスカメラマンの攻撃が届かないところまで来ちゃってる。これちょっとピンチ。このね、グリーンレーザーカメラマンとかはね、届くんだけど火力がいまいちかもしんないね。ここまで来るとやばい、ちょっとピンチだ。え、こいつどうやって倒せばいい。ギリ届くか。あのジェットパックスピーカーマンがギリ届くか。ちょっとずつ攻撃してるんだけど、これでなんとかいける。ジェットパックスピーカーマンはね、めちゃめちゃ攻撃範囲広いから、あ、ギリ倒せた、よかった。やべえ、とんでもないやつ出てきたよ。マッシブバザーオーブン。うわー、こいつはえぐいね。牢屋みたいなさ、すごい強そうなんだけど、これ。HP もえげつないよ、これもう。180万とかでしょ、これ。180万の HP だよ、これ。これなかなか減らさないって。あ、メイスカメラマンがなんとかやってくれたね。こいつも強いぞ。よし、倒した。なんとか倒した。強さの証明をしないと。なんかこいつがラスボスだ。ジャイアントスムーストイレ。なんかマイケル・ジャクソンみたいな感じのやつ出てきてるよ。やばい。あー、TV マンが燃やされてる気がするけど、これ。大丈夫か、これ。やばい。結構突破されてる。ここ突破されたらやばいな。あ、ギリいけた。よかった、勝った。よかった。ナイトメアモードまでクリアできてる人いる ?3 日でクリアできたんでね。皆さんもこのゲームぜひやってみてください。強いキャラクター教えてください。以上、ゲーム仮面でした。